よし、うん、じゃあ行くか。普通に店に行ってたら店に行きたいんだけどさ。お邪魔します。うわ、待ってて、ね、あーあああ、そっちかい。はい、うわー、できた。はい、出ます。聞かせて。何を。村を出てからのこと。ええって言ったよね。ほら、自警団のところで。ああ。ん？もっと違う話だと思ってたら。戦争中、ソルジャーは英雄扱いだった。うん、毎日ニュースを見てた。でも、俺がソルジャーになった頃には状況が変わっていたんだ。うん。憧れていたような仕事はなくて、神羅のために働くただの。ごめん、話したくないよね。うん。剣を使う仕事だ。ああ。久しぶりに会ってするような話じゃない。うん、わかるよ。でも不思議だね。お別れしたあの時、あの場所から、うん、うんと離れたこんなところでまた会えるなんて。そうだ、確かに再会のお祝いしよう。うんとおしゃれして。おしゃれ、おしゃれ。私だってするときはするよ。服あるのか。ないけど用意するの。どういうのがいいかな。え？格闘家っぽいの、異国風なの、大人っぽいの、大人っぽいの、大人っぽいの。俺はお互い年取ったもんね。あ、傷つく。私と釣り合う服を選んでね。釣り合う服？わかった。釣り合う服。楽しい計画っていいね。ああ、いいな。さて、楽しい気分になったところで店行こうか。うん、俺別に休まなくていいのか。確かに。あれ？時間もったいなくて。マーレさんには内緒。はい。大人っぽいの。え、衣装変更とかあったら別にそれがいいんだけど。それしたいんだけど、あの閉じないんだね。あ、自動かい。マーレさん、フィルターは交換したよ。また店に行くね。行ってらっしゃい。おや、ずいぶんご機嫌だね。そう？別に普通だよ。やるじゃねえか。なばれた。いい顔だ。これからも頼むよ。今後の分まで先払いしとく。頼んだよ。おい、三日月ちゃん。二人きりの時間クリア。操作してない時に受けるダメージが。あー、これは、はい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 、これ多分基本的に俺クラウド使うからさ、ティファーは結構強いんだけどね。主人公クラウドだから。よし、入りましょう。どうする、店に入る。ああ、これでもう大丈夫かな。おお、その下行けねえのかな。お散歩。そんなとこ。おい、下に全員集合だ。あ、行ける。今から。じゃ次の作戦は。マリン、店の前でジェシーを待ってる。うん。次の作戦、明日決行になった。今から作戦会議。わあ、
会議の前に報酬をもらいたい。取り込み中だ。あ、はい。会議が終わるまで黙って待ってろ。はい、すいません。ティファもすぐ来いよ。え、でも報酬なしとかはやめてくださいよ。そういう感じなんだね。ほんとごめん、もう少しだけ待ってて。お詫びに。どうぞ座って。オッケー。俺カウンターあんまり座んないんだよ。え、俺ジムハイボールとか、あ、レモンハイ、レモンハイで。きついのくれないか。マジで。きついの飲むんだ。え、危ない危ない危ない。無駄な動きだわ。俺絶対こぼれると思うんだよね、それやったら。あ、飲むんだね。どう？好きって言ってくれるお客さん多いんだ。お前がやってるからじゃない。人気なわけだ。あ、そうなの。お客様、さすがお目が高い。続きましては、え、まだあんの。いや、いつ入れたんだよそれ。当店名物コスモキャニオンでございます。うん、そのカード。綺麗だ。行かなきゃ。いや、じゃ、お前に言ってるわけじゃねえんだよ。ごゆっくり。おお、クラウドもお酒飲むんだね、一応。お、ジェシー。ニュース見た？マコーロの爆発は市民の敵、アバランチの仕業だってガンガン流れてるの。ゾクゾクするよね。俺、はためやく。顔バレしてないから、ここは安全だろうけど、いろいろ急がなくちゃ。ねえ、次も一緒なんでしょ？一緒ですね。報酬次第だな。じゃあ決まり、私が押すから。ティファが行くことになってるんだけど、あの人、思想が揺れてるっていうか、爆弾闘争にも乗り気じゃないから、いざって時にね。こっちも命を預けるわけだから、それならあんたみたいな有能な人の方がいいもの。ティファをけなした今。時間を潰すか。うん。エルスティック、え、お酒飲まねえの。あ、流れてるね。はい、ジュークボックス。あー、これは言ったよね。ティファのテーマ、ヒップホップ、ヒップでチョコボ。あ、ダーツできるんだ。まるでダーツを投げ、命中したエリアの得点が持ち点から引かれていきます。3投で1回です。持ち点がぴったりゼロになるまで回数を競い合います。誰と？ダーツを投げるまでの制限時間があり、ターゲット回数に小さくなるほど、正確にダーツを、ターゲットとダーツ混ざっちゃった。ダーツを投げられます。投げられます。できるだけ高得点のエリアを狙って、少ない回数でのクリアを目指しましょう。あ、2個あるんだ。高得点のコツ。ダーツ盤の中央にあるブルや、細い円状のダブル、トリプル、トリプルエリアにダーツが当たれば多くの得点が入ります。ただし持ち点がマイナスになるとバスト状態になり、そのラウンドは失敗となり、持ち点は巻き戻りますので注意しましょう。はい、あと1投でリーチできる状態になったらクリア目前です。ダーツ盤にリーチエリアが表示されるので、そのエリアにめがけて最後の1投を決めましょう。これね、ダーツのルールは、ジャッジアイズ死神の遺言っていうゲームで俺少しやってたから、なんとなくわかるんだよな。ここがいいんだよ。あ、マジかよ。時間が、よいしょ。あ、そこか。え、これむず。え、むずくね。全然俺の思ってるやつじゃない。あ、マジかよ。オッケー。あ、ダメだ。え、むず。え、この調整がむずいんだけど。せめて真ん中、あ、いけねえ。オッケー。
あーうわ1、え、むずくねこのゲーム。うわグッドしかいけねえ。あのね20のその20のここと、この真ん中のここの部分がいいらしいのかな多分。よし、これとここがトリプルなの。でトリプルのところがいいらしいからパーフェクト。ああ来た、ここだ。あーでここを狙ってやれば終わりだよっていう。あ13ダブル、あやべ。いや全然ミスった。あここを取れば終わりやん。あ来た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 、おしこれでクリアか。うん、ポイントパーラウンド。いやわかんねえ、いいのか。8ダーツめっめっち強っ。オッケー、うおーうまい。なんだ6だよね。8はあ、あいや1にしてくれよそこは。もういいや。やりすぎだわ、素直に待つわ。でもちょっと切れてるな。なんで離れて。作戦に乗り気じゃないらしいな。今までと同じやり方じゃ何も変わらない、それは分かってるんだ。でもな、かなりピンチ。迷いがあるならやめた方がいい。うん、それが一番だよ。ティファのテーマソング。終わったみたい。投げ出してきてたのか。揉めちゃって。そうだ、なんか飲む。何飲めばいいの。ティファ、決起会だ。うまいもんたっぷり出してくれ。ジェシーと揉めてるってことね。次は俺たちだけでやることにする。お前は仕事探しでもして。もともとそのつもりだ。契約がなければ手伝う義理はない。そう言うと思ったぜ。ほら残りの報酬だ。気持ちいい、上乗せして1050ゲルな。うん、微妙。これで晴れて契約終了だ。さあ悪いが席を外してくれ。身内だけでやりたいんだな。あれいるやん、なんか誘ったのにごめんね。みんなと話してるうちに、なんだろう、この闘争とは無関係のクラウドに頼りすぎかなって。ジェシーまだか。今行く。本当ごめん。いや謝んなくていいよ。気にするな。会の後でゆっくり話したいな。誘ってるやん。気遣いならいい。ジェシー我慢の限界っす。じゃあ後で。ごめんお待たせ。いやなんかいたよ。乾杯。俺なんかはぶられたわ。もういよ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 はぶられちゃったわ。食探し俺。ちょ待って、いいな。近くで見たって情報はやってんだ。待ってりゃ必ず現れる。おい。兄ちゃん近所の人かい。
はい。まあな。右腕が銃になっている大男を知ってるか。この辺りに根城があるらしい。いや、知らないですね。鋭いね。金の匂いを嗅ぎつけたな。500でどうだ。少ねえ少ねえ。200。少ねえ。300だ。まあいい。じっくり聞かせてもらうぜ。いや、てか売るんだ仲間。こっちだ。え？文句あっか。見てんじゃねえ。しょ。俺なんか俺仲間だと勘違いされてそう。邪魔だ。あ、すいません、ちょっといいですかって言えばいいじゃん。あれ、こんなとこなんかあったんだ。ホールマーケットとは大違いっすね、兄貴。雑魚どもの視線。兄貴は怖え人だぜ。逆らう。いや、後ろの剣見えませんか。急ぎてえなら止めねえけどな。え、なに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 。兄ちゃんが先。あ、はい。心配ない。後ろから襲ったりはしねえよ。あれ、あそこの宝箱取ってないのか。おい、男の居場所を知っているんだろうな。龍が如くじゃん、これ。二度も言わせるな。どうだろう。どうだろうって。てめえ、知らねえんだな。神羅の末端か。うわ。神羅も一目置くお方のアシスタントよ。だからどうした。戦うんか。戦うんだね。いった、いった。なかなか強いぞ、おい。いった。見極める。よいしょ。じゃあブレイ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 行くか。ラピッドチェインでつなげて攻撃した方がいいね、これは。よいしょ。いった。痛えな。あー、でもティファニーあれミアブルつけてるからさ、あれなんだよな。一体誰だ。いった。え、やべ、ちょっ強くね。サンダーサンダー。いや、いった。で、バーストスラッシュで、ラピッドチェインでつなげて、いった。よいしょ。このままでは。死んじゃう、死んじゃう、死んじゃう。やばいやばい。嘘やろ。嘘だろ。おい、負けた。